はい、どうもこんにちは。そういう一生懸命やってる時容赦なくカットしたりするから冒頭は。それ知ってます、うん、オンエアアップロードされたの見てますよ。本当気持ち悪いなと思って、うん、バッサリカットしますね、うん、バッサリカットする。僕もそれをじゃんけんからになってる時だから、僕もそれを見越してね、カットしやすいようにやってますから。なるほどね、うん、そしていつも通りアトラです。これはなんで今回してるかっていうと、うん、明日ね、これ収録日の次の日が、うん、トリオ戦なんです。うん、一人で回せよって感じがする。やだ、バディファイトなんか一人で回しとけば練習になるよ。だから俺もそれ同じく言えるんだけどさ。あ、そうなんですか。割と一人で回してて大丈夫だよ、うん、トリオ戦の、まあ、練習、あとはいろいろわからんキルを回避するってことだね。そうですね。最初はグー、じゃんけんパー、セコてられた、またセコ来たろう、バックベアードドロー。最近バックベアードばっかです。うん、難しいな。うん、チャージ、やばいですねこの反応。ドロー、カルバドス SD を、レフトにコールします。カルバドス SD の効果、手札を1枚捨てます。はい、そしてデッキから、このハンド大丈夫かな俺。逆転こいつでいいや、うん、ちょっとねよくわからない点がね、ちょっとね陽光を使います。あの大体知ってる相手にはね、うん、古い方のアルダトラ、よくわからない相手にはこっちの新しい方のアルダトラを使おう。俺わかんねえ、これ新カード。要するにこいつはですね、初めて見た、こいつカードショップなの、こいつ、はい、こいつのですね能力がすごいですよ、はい、手札1枚捨てるでしょ、逆転、相手の単中ならいつでもいいんです、うん、この単中、君の場のプリズムドラゴン、うん、全て相手の場の相手のカードの効果で破壊されず、場を離れず、防御力プラス100万。そうなんだ。そうです。オーケー、バザーイ、手札加わった。そしてカルムの効果、100万も上がっちゃうんだ。カルムの効果で1点回復、ワンドローします。ライフカウンター、あ、そうだ、ライフカウンターね、ライフすら用意してないモチベのなさはい、しょうがない、1点回復、うん、そしてワンドロー、はい、うん、いきまーす。ジェモロジスト、はい、ワンゲージチャージしてデッキからサイズ3のモンスターを手札に加えます。僕が加えるサイズ3のモンスターはまあ当然ですけど、まあこれしかないですね、はい、他なかったです、うん、そしてこの肛門を見せつけながらシャッフル、肛門、アナルをね、そうですね、見せつけながら、見せつけながら、やばい、メイちゃん見てる？何メイちゃんに見せつけたいの？大逆転アルダートラ、本当に感じ悪いね、ゲージ値、気持ち悪いね、2枚入れる、うん、はい、これなんだ、大逆転アトラ、何これ、どうぞご覧ください、大逆転。うん、このターン減らなくなるよ。その通り、うん、なんでこっから動いたのえ、こっから動くんですよ。あ、そうなの、ええ、でそれで手札からポンと逆転、そうかそうかそうか、本来それからなのか。そうです、本来こっからです。じゃあ今理想のムーブしてるってこと。その通りです。エタニティリンガー、そして入るアンゲージ、ワンドロー、そして続きましてシードルをバディコール、残り12点。だからもう一人で回せよって思うんだけど、また2枚目いくのね。そうです。あ、靴にしたのね。靴にしますあえて靴、ですね、やっぱ能力の無効化がやっぱ一番怖いので。なるほど、最近無効化にするってやっぱ多いんですよ、うん、で、うん、置いてきます。そして、そっか、それが安全なのか。で、ゲージチャラいます。で、プリズムドラゴン、あーっと、プリズムドラゴンが1枚しかない、1枚しか入れられませんと。なるほど、1枚までってやつなんだ、それ。そうですね、下手こいてない。あ、ごめんなさい、今シードルーンの効果で手札1枚捨てなかった、ごめんなさい、捨ててください。はい、じゃあこれ捨てます、はい、
で、ブリリアンシーファイヤー入ります、うん、ワンゲージワンドロー、ね、そんなこれもエタニティリング的なやつあったの。その通りでございますただこれはですねソウルに入ってるとお互いのモンスター手札に戻らなくなる。戻らなくなる。だから、まあ、なんつーの、うん、グリッドマンのなんか手札にバンバン戻るやついるじゃないですか。あー知らないグリッドマンもやってないからわかんない。何いるんだね、うん、はい、バトル2点、エタニティリングここでまず1点、そして打撃が2点。この2点カットしようかな、試しに。なるほど。点ゲージ1払ってダメージを3減らす、うん、はい、そしてトルマリングリーブの効果、レストスタンド1点ダメージ8終了。ドローそしてね、ここのデッキの最大のポイントはですね、ここでもうチャージャンドこの大逆転を発動するタイミングですね、うん、だもう例えばここのタイミングでもう大逆転と言ってもいいんですよ。見えない世界の扉まだまだです。嘘です、今の嘘。リラックスタイム、はい、リラックマン、リラックマン。1枚捨てるんですが、うわ捨てて2ドローします。2ドローすんの、すげえしかもカウンターじゃないですか、うん、それ帝王界終了。あ、出た、出ました。この設置魔法がね、また強いんですよ。いやきついよ。一応バックベアード出すけど、持ってくるけど、バックベアード、ここにいますね、バックベアードが。バックベアード、バックベアード、それ出そう、バディーコール、ダーン。いやどう、楽しいこれ。でも、でもカメラの画面からですと、なんか黒い塊が乗ってるようにしか見えないですよ。ああ間違ったな。こう見せたらどうですか。こうかな、うん、では見えない世界の扉が、これでバックベアード感がちゃんと見えます。3枚見て、その中のこいつバックベアードです。1枚目は手札に加えない。こいつがね、こうアトラをこう睨んでるってね、うん、やっぱ俺お姉さん引かねえんだけど、どっちの方がいい、こっちの方がいいですか皆さん、うん、こっちの方がいいですか。まあどっちでもいいか、アネスマナ、ね、何それ。これ出た時、指輪を手札に加える。いや大変なことになったな。やばいね、お姉さん来てない。お姉さん来てない、なんで、うん、気が悪い。でこう西洋界なんでサイズ下がっている。で出た時こいつの効果、いやーやばい。3枚見てその中1枚 OK。 3枚見て1枚、よくあるよくあるサーチ。あ来た、1枚加えて残りました。ドロップじゃないのか、うん、ダリルベルクで、お姉さん来た。で、この時バックベアードあるなら2チャージ2ドロー。2チャージ2ドロー、すげえな、すげえだろ。で、ゲージ1アルカナ指輪でレストして捨てることでリオーダーしますと、指輪効果ね。でさらにアニエスの捨てられた効果でチャージ&ドロー。ここまでか、きついな。ちょっとドロップ確認します。1,2,3,4。 あーきつい、染めよっかな。じゃあこいつの効果、相手の場のキャラ2体を選び、これとこれを選び、うん、手札を捨てて、うん、捨てたら入れ替える、うん、じゃあ対象を変えればいいんだな、うん、大逆転、うん、ライフ2払う。なんどうなんなんするんだっけ、これ乗るっていう。あなるほど、それができちゃうのか。そうすると対象がなくなって入れ替えられない。捨てて2枚選び、そうだね、入れ替えられない、対抗でね、 OK。 これは単1ですか。で単1ですね。なよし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 、うつらい。じゃあ西洋化襲来、はい、またデッキから強い加えて、すごいな、山すごいなくなるな、半分ぐらいなくなったな。ゲージはでもこれだけなんですね、うん、ドロップが多いのかすごく、うん、おでも見てくださいこれ、そうこれ頭当たったやつ、アニエスだから入れてる。いいっすね。でもちょっと引きたいカード引かなかったから、もうこれでアタックかな。どうぞ。ちょっとバックペイドめんどくさくなるね、場外に、
でもこれさ、これ逆転どんな感じ？100万するってやつ？相手のターン中手札を1枚捨てる。このターン中君の場のプリズムドラゴン全てのすべては相手のカードの効果で破壊されず場を離れず防御力プラス100万。なるほど。だからこいつもプラス100万になるんです。なるほど。だから自分自身プレイヤーの防御力もプラス100万されますから。で今1万だよね。はい。じゃあ連携1万、あ、そっか、これで4000上がってるからこいつで単体取るな。うん。反撃とかはない？ないです。じゃあ1万アタックです。じゃあ逆転手札を1枚捨てます。で100万になったと。全員100万上がって場を離れず破壊されない。 OK。 ただ反撃とかないんだよね。ないです。これ攻撃した時ワンライフワンダメージがあるから。なるほど。これダメージ受けるこいつって。効果ダメージは入りません。あ、やっぱ入んないね。でもワンライフはできるから、まあカラーアタックして1点回復25。チョンボしちゃった。すごいですね、はい、15点回復。15点回復。で今度バックベアの効果、はい、こうアタック時エタンティリング出ちゃうか。でもな、うん、うん、はい。ただそれ、はいはい、そのキャラで相手の場のキャラ1枚か相手を攻撃するができるから、うん、でこいつで、うん、1点こいつにアタック。あ、でも100万なのか。そうです。ダメなんだ。そうです。アタックしてもダメなのね。そうです、100万、okay、課金効かなかった。なるほど。ターン終了。全スタンド。ロスト。もうこれ100万このターンだけだよね。うん、そうですね。ずっとじゃないよね。もうないですね、100万は。 OK。 どうしようかな。じゃあまあアタックフェーズ終わったらバックベアが出ますんで。ドロータンズナイト、うん、もう逆転使ったよね。そうやってもう逆転使ってるので、うん、ゲージ払わず出せます。じゃあバトルで入った時、はい、ゲージ1ライフ1、はい、2枚レスト。ドローレストしますか。まあ、靴と真ん中。じゃあその効果に靴カウンター使います。レストしてスタンドして1点バーンバーでレストします。で、まだ、でこれがドロップいって、で、攻撃力2000でここに攻撃、うん、防御今いくつですか。こいつは4000上がってるから。あ、4000上がってるのか、うん、じゃあ4000上がってるから合計連携しても届かないんだ。ターン終了で。終了。俺のターン。いや、やっぱレストされなくなるあのジェネリックの魔法欲しいな。エリート強いじゃん。また入れ替えちゃうよ俺。入れ替えちゃうよ、レストされない魔法どっかに売ってないかな。ちょうだい。じゃあまた。なんかちょうだいよ。見えない世界の扉を開く。なんだっけ、ハッピー、なんだっけ、ハッピースな、スイートな、なんとか2枚チャージの。ちょっと待って、ちょっと待って、1枚ハンド調べさせて。リラックスタイム、アニエス捨ててリラックスタイムします。スイートハッピータイムか。誰かスイートハッピータイム譲って。アニエス効果、ワンチャージ、ワンドロー分回ってる。肛門様にちょっとスイートハッピータイム分回ってるけど引きたいカード全然引かない。やったね。あとちなみにアトロタンザナイトはね反撃持ってますからね。なるほど、めんどくせえ、めんどくせえ。ワンワン上級バックベアド。おう。そしてさらに西洋化襲来。これで全体8000バンプだ。手札戻らなくなるっていうのはあるけれども、あんま刺さんないな、バックベアド相手にはね、うん、これもしかしてデッキ切れて私勝つか。あるね。え、でもこれ今どうなってんのこいつ。いや、でももちろんエリート使うけどね、まず普通に1万1万のソウルが6枚入ってる、うん、反撃3回攻撃、うん、貫通で1万1万打点3。じゃあエリート効果手札捨てて2回選ぶ。あとあんま知られてないです。ああ、そっか、うん、あんま知られてないですけど、うん、こいつ相手のターン中僕が魔法使ったら相手に1点ダメージ与えられるっていうのも一応あるんです。ああ、相手のターン魔法使わないんだ、むしろなんかあんま使わないです。だからこの1ダメージってなかなか入らないんですよね。入らないね、はい、なるほど。でこいつは残しておいた方がいいんだ多分。でゲージに払って、うん、ソウルインでボロフガング、うん、ああ今引けばよかった。ブリガドン計画が入った、うん、敵トップから。これでアタックです。どうぞ。じゃあまあ8000上がってる、1万2000アタック、
でアタック時ライフプラス1、1ダメージ。その効果にカウンター。はい。ジュルライトキックオフ。データまた残るってやつ？まず、アトラを含むモンスターのソウルを1枚引っこ抜いて、うん、そして手札を1枚捨てて発動します。ライフプラス1はするよ。手札を1枚捨てます。はい。そして、全部残るんです。なるほど。で全部残ってドロップされないみたいな。そうです、全部ドロップされなくなります。で、うん、そしてこいつらが全部ですね戻ります、うんうん、であと僕今カルム捨てたんで、シャッフルし終わった後1点回復ワンドローがつきます。なるほど。で今こうやってシャッフルしますね。でこれシャッフルして、まあ、こいつは普通にドロップに行きます。まあ、はい、山切れあったからしょうがない。いきます。これ、はい、今シャッフルしてますね。これでシャッフルがこう終わって、うん、でこう置いて、でこいつのジュエルライト結構メンバーに全部残ります。うん。でその後、カルムの効果で1点回復ワンドロー OK、うん、はい。で、うん、こいつ5000か5000以上いないんだな。こいつ殴んなきゃいけないんだよな、はい、そうするとエタニティリンクが発動しちゃうからうまくないんだな。だよな。今全員場を離れない状態です、ね。うん、場を離れないけどほら相手のモンスターで攻撃できるっていう効果が、ああそっかそっか、うん。ただ5000の守備力を超えてるのがこいつしかいなくて、こいつしかいないで、アタック時効果が出ちゃうっていうのがあって、レストしてるやつもスタンドさす、そうスタンドさせてるんです。でも1点だけですからね、うん。でまあ、で一応破壊効果は2枚破壊でしょ。1枚しか入ってないんで、あ1枚しか破壊されないから、そうですね、1点ダメージと1枚破壊です。でも崩れたら11点ぐらい削れるんだからいいや、このままエンド。じゃあスタンドしちゃいます。いや真ん中にこいつがいないっていうのが辛いな。ドロー、チャージ&ドロー、シドルここにコール、うん、でシドルここか、うん、手札、手札シドル捨てます。もったいねえなし、まあいいや。ダリー、はい、ダリー。てかロストワールド引かないな、うん。てかさっきねジュエルライトキックオフで戻しちゃったから、うん、よりこう引けなくなっちゃうんだよな。もう少しうまいプレイングできないかな。よし、エタニティリング、はい、でチャドローで、ワンゲージワンドロー、うん、ハンドがないね。それでシードルを引くっていうね。そろそろ動けなくなるんだよな。バトル、バトル、また夢うつつ、はい、ゲージ1ライフ1、はい。まあここどこです。じゃあ効果、レストスタンド1点番受けた、ターン終了。おっと来たぞ。だって棒、あその前にじゃあバックベアードで、うん、シードルーでシードルーにアタック。あなるほど、ここでこれ開くのか、うん、さあないよ、大丈夫だ、何もないです。出ろ。あこれは何、2回攻撃、これ2回攻撃で場のカード1枚破壊とダメージにアタックするたんびに、ですね、いいですか、うん、サレンダーでお願いします。ここまでいけたからね、うん、ちょっと待ってね、これ移動もやばかったけど、うん、ていうか 何が一番やばいってやっぱレストさせるに弱すぎる、うん、これなかったの、これ入れてないの、設置魔法、移動場を動かないっていう魔法があって、ミラーズバーレーですね、うん、ミラーズバーレーは抜いてます。抜いてんだ、やっぱ、まあ、こんなのいないもんね、普通いないですから、うん、でもあれは入れないと、レストを防ぐあのジェネリックの魔法は入れないと勝てないですね。だからそれをレストで余裕だった感じがあった。そうですね、これやっぱコラボデッキはいっぱい引けるから引けるね。解説さん、トリオ戦で貸してください。4等じゃなくて3等でも引けてたから、うん、マナさん助けて、チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしくお願いします。あなたたちに